はい、今回はエクモの作り方をお伝えします。今回の方法は以前からリクエストがあった方法で、いいエクモの作り方ないかなってずっと考えてて、ようやく完成した方法になります。実際に先生も実践してみたんですけど、どうですか、ちょっとエクモできてきたの分かりますかね。5日間ぐらいやるとこれぐらいエクモできるようになりました。で、簡単にできて、しかも今日1回やっただけでも即効性ありますので、ぜひ動画を見ながら一緒にやっていきましょう。この動画が良かったと思ったら高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。ではやっていきましょう。はい、まずエクボを作るために口周りの筋肉を緩めていきます。特に口角下制筋って言って、硬いと口角をこのように下げちゃう筋肉があるんですけど、ここをまず緩めてエクボを作りやすい状態にしていきます。まず2本の指を用意していただいて、口角の下にこのように手を当ててください。で、ここを上下左右円を描くように1分間マッサージしていきます。はい、ではやっていきますよ。いきます、よーい、スタート。はい、グッと押さえた状態でまず上下に動かしてください。こんにゃこんにゃ、強さはまあ気持ちいいなぐらいで大丈夫です。痛いまで強くしなくても口角下制筋はこのぐらいの強さで緩むので、まあ、こんな感じだね。こんな感じで軽くマッサージしていきます。はい、今度は円を描くようにマッサージしてください。こんにゃこんにゃ、ポイントはね、指をしっかりピタッとね、この口角のこの筋肉のところを押さえてくださいね。はい、今度反対回しです。こんな感じです。グイグイグイと。はい、今度最後横に動かします。こんな感じです。はい、もうちょっとです、頑張りましょう。はい、いいですよ。はい、口角下制筋緩めました。そうすると笑った時にここが上がりやすい状態になってます。この状態にしてからエクボを作るトレーニングやっていきます。やり方を説明します。まず唇を歯にグッと思いっきりくっつけるような感じで、こういう口作ってみてください。なんかね、唇を閉じながら歯にくっつけるイメージです。うん、こういうイメージ。で、この口を作った状態でニーって笑ってきてください。ニーって。そうするとエクボできる方もいらっしゃると思います。その方は結構ね、すぐできやすいです。これでエクボがなかなかできない方は、自分のエクボが欲しい場所で、エクボができてる人はエクボがちょっとうっすら見えてる場所に親指をこのようにグッと入れ込んでください。こんな感じです。で、この状態で親指をグッと上に上げます。これを5秒間キープします。で、1回休むっていうのを1分間トレーニングしていきます。で、ポイントは笑う時に思いっきり口元に力入れてグッと上げてください。で、親指でグッと上げる。親指の力はそんなに強くなくても大丈夫です。ここにね、少しエクボのくぼみができるかなってくらいで、こんぐらいの強さで押してください。では1分間やっていきます。いきます、よーい、スタート。よって笑っていただいて、親指で上げていきます。はい、1、2、3、4、5。はい、一回緩みます。口にくっつけて2って笑ってあげて、エクボのところを親指で押し上げる。1、2、3、4、5。思いっきり笑ってくださいね。思いっきり口元をくっつけて笑ってくださいね。はい、いきます。はい、1、2、3、4、5。で、戻します。親指固定でもいいですね。はい、笑って、はい、上げます。上に上げて1、2、3、4、5。戻して、はい、向けていきます。バック、1、2、3、4、5。はい、いきます。はい、笑って、お指上げます。1、2、3、4、5。戻して、最後、はい、1、2、3、4、5。はい、いいですよ。お疲れ様でした。はい、どうでしたか。この状態でちょっとね、笑ってみてください。にーって。エクボをね、作ろうと思わなくても、こうやって笑った時にここら辺にくぼみができてると思います。こんな感じ。
今回の方法、1回でもね、うっすらエクボ作れるんですけど、しっかりエクボを定着させたいという方は、1日2回を4週間続けてみてください。で、できる方はね、結構1週間ぐらいできちゃう方いらっしゃるんですけど、最初笑った時にね、エクボがね、なかなかできなかった方はね、4週間頑張ってやってみてください。そうすることでエクボを定着させることができます。はい、今後美容に関することで、体の悩み、顔の悩みありましたら、リクエスト受付中です。Twitter と Instagram もやってます。ぜひフォローもお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。